浜名湖ガーデンパークではコスモスの花が見ごろを迎えています。浜松市の浜名湖ガーデンパークではおよそ40万本のコスモスが満開となり、多くの人を楽しませています。ピンクや白のドワーフセンセーションやオレンジ色が鮮やかなキバナコスモスなど3000平方メートルにわたって咲き誇っています。これ何色？ピンク。ピンク？こっちは？白。白。綺麗だね。うん、展望台から眺めるとコスモスの花で描かれたウサギが餅つきをしている様子を楽しむことができます。ウサギさんがお餅をついているのがよくわかりますね。浜名湖ガーデンパークのコスモスの見頃は今月末までだということです。